まずは、静かに目を閉じて、ゆっくりと深呼吸をしましょう。今、あなたは星が輝く夜の森の中にいます。パチパチと音を立てる焚き火の音が、心と体をリラックスさせてくれます。炎の揺らめきを感じながら、体をベッドに沈めてください。焚き火のぬくもりが、あなたの体を優しく温め、全身の疲れを癒してくれます。頭の中の雑念を手放し、ただ静かに眠りに身を任せましょう。おやすみなさい。